どうもこんにちは。今回からこのトップを狙いガンバスターというねプレイステーション2で発売されたこのゲームをやりたいと思います。よろしくお願いしますね。やりたかった。ただね、ごめん、うろ覚えだ。トップを狙い見てたんだけど、ちょっとうろ覚えですね。で、これどんなゲームかっていうと、最初に言っちゃうとテレビシリーズもないんですけど、存在しないんですけども、その幻のテレビシリーズ25話分こちらのゲームでやろうじゃないかっていうのがこのゲームになってて、あの OVA でね6話あるんですけど、ショットトップを狙いって1のやつは、それを25話分やんのかな。2も含めてだったらちょっと2知らんから申し訳ないんですけど、1しか見たことないんで、はい、まあ、だからにわか仕込みの知識をね披露するわけにもいかないんでね、純粋に楽しみたいと思います。でやっていきたいと思います。ただね、音声が取れてなかったでちょっとだけやっちゃった。だから最初のねプロローグだけわかります。知ってます。地球帝国宇宙軍付属沖縄女子宇宙高等学校。あとこれね、なんとオープニングあります。オープニングとエンディングが始まる前にあって、多分これ著作権的な問題でちょっと流せないんで、泣く泣く全部カットします。のりこ、お疲れ様でした。はい、お疲れ。キミコちゃん、これもう2回目や。キミコは出ないの？初めてやってる感でやるわ。みんなレベルが高くって全然追いつけないんだもん。だから私は応援戦も。この服はやっぱ見たことあるわ。この何？参加することに意味があると思うんだけどな。本当にあんたは熱血娘ね。確かに絶対スパロボでも熱血覚えるタイプやからな。うおー、早い早い早いし、うだい、これ殺されるんじゃない。あ、びっくりした。かけっこしてたんか今。かけっこって。競争や。すごい、新記録よ。盛り上がってるわね。どうしたの？お姉様が新記録を出したのよ。あ、今のお姉様、お姉様わかるわ。その辺はわかる。お姉様って、お姉様のレースが。そうよ、今のか。あんたの憧れのお姉さまよ。カショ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 っつってたけど、しかもすごいロボットも疲れた感出してたよ。どうやってんだ。お姉さまのレース見逃しちゃった。話すからや、キミコと話すから。もう急に始まった。こんな急に始まったっけ。はい、ロックオン、ロックオン提供ボール。まずはじめにレコード版をロックオンして、お姉さまの新記録を見てみましょう。これ常人じゃできない動きできるかな。はい、レコード版。はい、で、あの左下のなんか青い線香みたいなやつ、あれが全体の時間です。この間は何も反応、時間0秒です。一回も時間経ってないです、この間。で、何か忘れている。調べるんでしょ。こんな出るんや。こんな、ここで時間取ってもないから初めて見た。喋る喋る。測った測った。最速レコードは更新されているようだ。矢印でか。沖女こと沖縄女子宇宙高等学校最速レコードか。説明が過ぎるな。沖女こと沖縄女子宇宙高等学校最速レコードか。ありがとう、のりこ。なんか、あ、ここでにわか仕込みの知識出していいっすか。あのさ、主人公高谷のりこって言うんだけど、のりこって名前がね、このゲーム3人出てくる。3人っていうか、まあ、こののりこと、こののりこの声を当ててる声優もなんとかのりこで、オープニングを歌ってる人も、あの、名前隠しますけど、P でね。のりPなんですよね。で、全員のりこなんですよ。だからトリプルのりこみたいな言われたり言われなかったりしてるっていうのをウィキペディアで見ました。やっぱりお姉様はすごいな。よし、やろう。もうやることがないから。一回やっちゃったからな、ここで。この右下の努力を集めることで技を覚えると。稲妻キック、レースのお話を聞かなくちゃ。稲妻キックな。俺ちっちゃい時に稲妻キックこれ見てたらさ、絶対言ってたわ。真似してたわ。アバンストラッシュとかレイガンよりも先に稲妻キックって言ってたわ俺。
私は別に興味ないし。言ってた人いるんかな。だって一人じゃ恥ずかしいじゃない。だからお願い、一緒に行きましょう。ね、ね。いや俺がちっちゃい時にそのアニメをリアルタイムで見てたら真似したランキングっていうのが自分の中にあって、で人その一つの中にこの稲妻キックありまして、基本ロボット技が多いな。あとはトライダーバードアタックとなんやろな、あれかな、恐怖のトリプルアタックかな、あれ処理できんけど。はいはい、分かったわよ。お姉様のところへ行ってみましょう。よし、これプロローグですね。第0話。これ含めて25話。なんか、12話だけ結番なんですよ。なんか、なぜか存在しないんで。0話から25話までの全25話。私緊張してきちゃった。やります。お姉様とお話しできたんでしょ？どうせ25パートにはならんのやろ。ほら、勇気を出して。そうやぞ、話そうぜ。キミコは、お姉さんひたすら呼び続けてる。これ連鎖できるんですよ。どこ行っ、あ、すいません。まだやることがあるでしょ。すいませんでした。キミコの話しかけることが重要でした。このまま次に第2ロックを選びます。キミコカズミ。カズミって言うんだっけ？もう覚えてない。お姉様としか。クレジット出てこなかったけど。キミコ、キミコ行く？行けんの？行けんのか？私と話したって。仕方ないでしょって言われた。だって、恥ずかしいんだもの。って言われてもな。熱血娘も、お姉様の前じゃ勝たなしね。そんな時間いく？話すことないじゃないっつって俺3分の1選考取られたんだけど、かずみと話すのと同じぐらい取られちゃう。マジか。いやー、お姉様ってば、近くで見ても素敵ね。えほんと綺麗な人ね。いや、めちゃくちゃ美人よ。お気上レコードか、すごいな。私なんかスタートから大転倒だもんね。え、ここで見てるだけなの？話しかけるなら今がチャンスじゃない？確かに、今しかねえ。そんな、私心の準備がまだ。行くしかないぞ。あ、時間余っちゃったな。あ、余ってねえわ。バリバリある。1001、何を話す？百葉箱、こんなもいけるんや。あ、そこまでやったの。あ、なんかいる。おいおい、カジハ、あれ？カシハラ、カシハラ行く？カシハラ、カシハラはやったことないね。カシハラ、カズミ行くか。カシハラ、カシハラ、カシハラ知らねえ。あなたのパーソナルデータを教えて。ヘイ、カシハラ。ちょっと、どいてくれないかしら。私、急いでるのよ。もうどうしたの？あの、こめかみっていうか、デコの右左。あ、終わった。嘘や。選手は所定の位置に集まってください。どんだけ時間食ったん？今の2行で。うわ、もう昼休み終わっちゃう。なんか対立してる、あっちで。あんた午後の競技にも出るんでしょ？出るっけ？うん、出るっけ？もっとお姉様を見ていたかったな。確かに。ね、あんたちょっと怖いわよ。引かれてるやん。それじゃ行ってきます。午後も頑張るぞ。かわいい。かわいくない？ガンバスター、ガンバスター、ガンバスター。かわいくない？やべえ。これ朝3時40分です今。バカだろ。頑張るぞ。位置について。懐かしい。よーい。これなんでトンボ持ってんの？これ不思議だなと思ってたわ。それ使わんのかい。あれれ、使わんのかい。足がもつれて、あ、いやー、危ない。わっちゃー、またやったよ。トンボぶっ刺さったぞ。一日に何回転べば気が済むんだろう。キミコはそれなりにできるんやなってことは今の言い方で。立ち上がって、姿勢を戻して、あ、みんな先に行っちゃったじゃない。でもなんかすごい人間見あふれる動きができるって、このロボットやばくない、うん、まだ諦めないわよ。ここから追いついてみせるんだから。いけるか。これからゲーム中に行われる訓練について説明します。腕立て、縄跳び、掃除、さまざまな種類。
今回球を転がしてゴールまで。球あった、あ、目の前あるやん。これトンボで綺麗にするからね。これ、あ、くそ、あ、これ操作むず、こんなむずい、むず、むず。よし、できた。集積率 37.5 って何？でも1個しかなかったやん。努力で獲得できます。努力以外の能力を獲得する場合もあります。これ俺がね頑張んねえとノリコも頑張んねえんだよな。俺ノリコだから頑張るわ。ゴール、やっとゴールしたか。危なっかしくって見てらんないんだから。順位はどべだろう。ああ、またビリか案の定や。俺がもたもたしたのが、あ、やばい、これ著作権大丈夫か、歌ってないもん。大丈夫だよね。最悪俺歌うわ。お姉様が最優秀選手ですっていや、お姉様やもん。お姉様の出た種目は独壇場って感じだったものね。いやー、全部出たんじゃない、お姉様。すごいな、かっこいいな、素敵だな。私もあんな風になれたらな。すげえ、憧れがすごいな。ツイートみたいなこと言ってるやん。引用リツイートみたいな文章やね、これ。のりこだって頑張ったじゃない。結果が伴わないのがちょっと寂しいけど。いやまだ、だって何も俺が育ててないからな。これアイドルマスターみたいな感じで育てないといけないのかな。生身の運動なら絶対負けないのにな。あ、そうなの。地道に頑張るしかないんじゃないの体とこう動かせるのになっていうのが運動能力と合わないやろな。たけすぎて運動能力が。ロボット操作で追いつかんのやろ。キミコも付き合ってくれるのよね。はいはい、付き合ってあげるから途中で投げ出すんじゃないわよ。じゃないわよ。ちょっと自信ないかも。おい、ノリコ許す。ああ、これだよやっぱ可愛い子に弱いっていうのは仕方ないのかな。だってマシン兵器の操縦って難しくって。マシントルーパーとか言ったらかっこいいのよ。この調子じゃ憧れのお姉様とランデブーなんて夢のまた夢ねロボットでやんなよ。へえ、お姉様は今年で卒業だし。あ、3年なんや。それまでになんとかしなくちゃ。のりこ1年だっけ。夢が大きいのはいいことよ。少女よ、大志を抱けってね。ガールズビーアンビシャス。そうだよね、言ってたわそんな言葉。よし、目指せお姉様、やるぞノリコ。あーあー、もうちょっとテンション高くいけよ。あーぐらい言ったらいいのに。ちょっとテンション下がってるよ。意外と国少ねえな。続く